はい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 。来季の阿部巨人の組閣が発表されたので、それに対する私の意見と、そもそもコーチであったりとか、そのスタッフの人に対する正直な意見も、この動画でお伝えしていきたいなというふうに思っております。てな感じで始まりました、小山翔平ベースボールチャンネルです。今日も最後まで見ていってください。よろしくお願いいたします。はい、今日はですね、阿部巨人の来季の組閣が発表されたというところで、まあ、それについてお話していきたいなというふうに思ってます。はい、ですね、まあ、まあ、巨人ね、今年優勝しまして、まあ、非常に、まあ、いい年だったと言えばそうだと思うんです。ただ、まあ、やはり、まあ CS で、まあ DNA にですね、まあ3位の DNA、ましてやそのレギュラーシーズンね、まあすごくこう相性が良かった DNA に対して、まあそのまあ負けてしまってね、うん。まあいいとこまで追いついたんだけどね、最後まで行ったんだけど、負けてしまってっていうところがあって、まあやはり課題は明白というかね、打撃というところだと思いますし、まあそれをね、まあ非常にこう重く受け止めたというかね、まあ打撃を重点的に鍛えていかないといけないというところで、まあ組閣の発表もですね、まあ今からね、詳しく見ていくんですけど、まあその、打撃をね、向上させようというようなところで、まあ非常に新しい人を呼んできたりとか、新しいこう連携の仕方なんかをね、すごくこう、まあ模索してるというか、まあその発表をされたんで、まあそこに対する、まあ、意見と、そもそもコーチっていうところに対する意見もちょっとね、お話していきたいと思います。はい、まず、まあ、1軍、2軍、3軍ってあって、まあ、全部ね、1軍にも、2軍にも、3軍にも変更点があるんで、ちょっとね、まあ、さらっとというか、変わったところをね、ちょっと見ていきたいと思います。はい、まず2024年、1軍から見ていきたいと思うんですけど、1軍の組閣で言うと、まあ、監督、阿部さん、ヘッド、新岡さん、総合コーチ、村田さん、打撃コーチ、矢野コーチ、内野、守備コーチ、が、河合さん。で、外野の守備、走塁が、亀井さん。投手、チーフが杉内さん。投手、コーチが宇都宮さん。で、バッテリーコーチが実松さんっていう風な形になってたんですけど、亀井さんが打撃コーチになって、で、新たに内野守備走塁が河合さんから古木さんになったんですね。で、逆にその、亀井さんがやってた外野守備走塁というところに、松本コーチね、松コーチが入ったというところですね。はい。で、それで新たに、作戦戦略というところで、橋上コーチが、まあ、入られたっていうところでね、はい。まあ、結構ね、一軍は、まあ、変わってるというかね。まあ、亀井さんはそもそも、まあ、一軍にいらっしゃったんですけど、まあ、古木さんも、まあ、配置転換というところ。で、松本コーチに関しては、まあ、女子プロ野球のね、女子プロ野球というか、女子野球の方のね、監督かな、やってらっしゃったんで、まあ、新しく入ってきたという形ですね。で、橋上コーチも、オイシックスかな、監督やられてたんで、そういったところで、新しい、顔というふうになってます。で、2軍で言うとですね、先ほど言った、河合さんがですね、1軍内野守備やってたんですけど、そこから2軍の野手総合というところに行きまして、で先ほどの言いましたその矢野コーチがね打撃コーチだったんですけど、矢野コーチが2軍の打撃チーフコーチというところにね、就任されたっていうところですね。であとは、2軍の首脳陣は、まあ一緒ですね、桑田監督筆頭に、まあ、ヘッドのこの安藤コーチはですねちょっと、フロント入りをされたみたいなんですけども、あとの橋本コーチ、脇谷コーチ、鈴木コーチ、加藤健コーチ、山口コーチ、大竹コーチは役職もね、全て、まあ、一緒というところですね。で、最後、3軍で見ていきたいんですけど、3軍は、金城さんが、外野守備走塁コーチから、野手総合というふうな形で、まあ、ちょっとこう、配置転換、した感じですね。で、それ以外は一緒ですね。監督、駒田さん。で、で、打撃コーチが古木さんだったんですけども、1軍に上がったというところですね。
で、内野守備が大輝さん、吉川大輝さんで、この先ほど言った金城さんね、外野守備走塁コーチだったんですけど、そこに、新たにね、この間現役引退表明した、立岡さんが入ったっていう形ですね。で、バッテリーコーチが市川さん、投手チーフコーチが三沢さんで、投手コーチが野上さんっていう形ですね。で、巡回投手が久保コーチと、まあ、打撃の方がウィーラーというところで、そこは変更点なしというところですね。はい。で、まあ、僕がね、これが思うことをね、これからちょっと正直に言っていきたいと思うんです。んで、これね、まあ、打撃がね、課題というところで、まあ、コーチも含めて、まあ、結構新しくしたじゃないですか。で、巨人のなんか X かなんかポストを見てると、ツイートを見てると、橋上コーチね、まず一軍の作戦戦略のところで、橋上コーチ入られましたけども、それの説明として、まあ、野手の育成、まあ、打撃というところを強化すると。で、打撃コーチと橋上コーチがね、作戦戦略の橋上コーチが連携して、で、まあ、相手投手の戦略をしっかり練っていくというところですね。で、逆にこう、二軍の野手総合になられた河合コーチのところで言うと、河合コーチは状況に応じた打撃を、まあ、指導していくと。まあ、走塁であったりとか、守備であったりとかね。そういったところに、状況に合わせた打撃を、まあ、教えていくと。で、その中で、まあ、矢野コーチであったりとか、二軍で言うとね、矢野コーチであったりとか、橋本コーチが打撃コーチとしていますけども、そのお二方は、どっちかっていうと、状況に合わせたっていうよりかは、個々の打撃技術を上げるような、指導をしていくと。考え方であったりとか指導を指導していって、まあその、まあ状況に合わせた打撃と、ね、個別のその技術の上げる。この両輪をこう両立していこうっていう形で、まあこういう風にね、配置転換を行ったっていうところのね、説明があったんです。で、まあ、一軍のね、この橋上コーチに関しては僕はすごくいいかなと思うんですね。というのも、まあやはりね、まあ、スコアラーの人とか、まあ、めっちゃいるんです。ジャイアンツにもね、めっちゃいて、毎日データ出してくれたりとか、まあ、作戦とかね、まあ、ミーティングなんかも含めて、やってくれてるんですけど、まあ、そこがね、まあ、足りないことではないです。足りないっていうわけではないと思うんですけど、やはり、ね、まあ、それぐらい長けてる人がね、来た方が、まあ、よりいいんじゃないかっていうところで、まあ、打撃コーチと連携しながら、相手、投手の戦略を練っていくと、いうところですね。まあ、はっきり言うと、なんて言うんだろう。まあ、結局、まあ、作戦って、まあ、すごく大事だと思うんです。すごく大事だと思うんですけど、そのデータだけ見てても、僕はダメだと思うし、逆に現場だけ、感性だけでやっててもダメなんで、その両輪で、両軸でやっていかないといけないと思うんで、だから、そういう橋上コーチを入れられたっていうのは、まあ非常にいいと。うん。ただ結局やるのは選手ですよと。うん。で、いくらね、このね、なんていうんだろう、作戦戦略とか、まあ橋上コーチも、まあスコアラーの人もそうですけど、こうデータ渡すんですよ。データとか、まあこういう風にやってた方が確率高いんじゃないかっていう風なね、情報はね、提供するんですけど、結局やるのは選手なんで、その選手たちが、まあ、言う通りじゃないけども、うん、そういう風に動いていかないとやっぱ難しいと思うし、でも逆に、ちょっと矛盾してるんですけど、その言われたことをまんまやるだけでも、それは無理だと思うんですね。やっぱりその、ベンチから見てるのと、打撃のね、中で、バッターボックスの中で、感じるのではまた違ってくるから、そこは、鵜呑みにするのも良くないけども、反抗するというか、その、めちゃくちゃ違うことも減るのも、違うというところで、そういったところで、まあ、コーチはね、まあ、外からガイガイ言うだけじゃないですか。言うだけというか、まあ、その別に批判してるわけじゃなくて、まあ、結局やるのは選手なんで、だからいかに、まあ、コーチ側としたら、いい情報を渡して、どんだけ信頼してもらえるかって、あ、これ当たってるなとか、うん、これ、やっといた方が自分の成績も上がるなっていう風に思わせるような情報を提供していかないと、選手たちも、多分、なんか、あ、これ、いつも言われてるけど、全然当たってないなとか、うん、っていう風にもなってくるんで、だから、そこはね、コーチ陣の人はね、本当僕、いつも思うんですけど、コーチ陣こそ僕、多分、勉強しないといけないと思うんですよね。ほんまに。今、まあちょっと話、それるかもしれないですけども、SNS とかね、まあ YouTube とか、まあいろいろあるじゃないですか。で、
よくこういろんな技術発信されてる方とか、まあいらっしゃると思うんですけど、いつも言うんですよ、コーチとかって。なんかその、お前ら SNS 見て、なんかこの、なんていうん、練習方法とか、見てやってるやろとか、よく言わはるんですよ。で、僕の意見としては、いや、良くないって。うん。良くないって。逆に、それを超えるだけの、なんていう、練習メニューであったりとか、方法をあなたが提供できてないんじゃないって、僕はちょっと思ってたんですね、現役の時ね。うん。だから、その、今の選手は継続力がないとか、うん。なんかこう、一本筋がないから、なんかこう、フラフラしてて、なんかこう、結局身がつかないみたいなことを言わはる人も多いんです。うん。だけど実際まあ、確かにそういう側面もあるんですけども、でも多分ですけど、コーチがね、めちゃくちゃその人にフィットしたメニューであったりとか、あ、これやっといたら、自分の調子が例えば良くなるなとか、技術が向上するなみたいな、ほんま 100% 選手が、信頼できるような練習メニューであったりとか、まあ、例えば助言とかっていうのを、もし与えられてたとしたら、多分その選手たちは、多分 SNS とかも、まあ、使わなくはないと思うんですけど、多分そこまでやらないと思うんですね。だから、はっきり言うけど、コーチのレベルが低いと思うんですね。うん。だから、いや、全員、一概に全員じゃないと思うんですよ。全員じゃないと思うけど、どっちかっていうと、昔の自分がやってきた、例えば20年前とか、10年前とかの経験をそのまま伝えてるだけやから、正直、アップデートされてないし、うん。だから、選手たちも、なんか、あれ、これ、ちょっとちゃうなとかなってくるんですよ。今の、時代にフィットしてないなとかっていう風になって、多分 SNS で情報を、こう、リサーチしたりっていう形になってくると思うんで、大体ね、そのジャイアンツのコーチも監督もそうですけど、大体その選手から慕われてるコーチであったりとか、信頼されてる人って、絶えずほんまにアップデートしてるんですね。うん。で、まあ例挙げるなら、白津コーチっていう方がいらっしゃったんです。トレーニングコーチだったんですけど、その人って、まあ日本ハムから引き抜かれてジャイアンツに来たコーチなんですけど、まあ大谷翔平選手であったりとか、まあダルビッシュ選手であったりとか、そういうね、まあ近藤選手であったりとかっていうところを育ててきたって言われてるようなコーチの方なんですけど、まあその方ね、今独立されて、今なんかこう結構ね、昼帯とかなんかそういう情報番組とかにもね、大谷さんがすごく活躍されてるんで、まあテレビ出演とかね、たびたびされてらっしゃいますけど、やっぱりそういうコーチ、まあ白田さんだけじゃないけども、もうそういうなんかそう日々自分でこうアップデートされてるコーチとか、選手から信頼されてるコーチって、やはりこんだけスタッフがいてもジャイアンツの中でね、こんだけ先ほど見ましたけどいっぱいいるじゃないですか。それでも本当に限られた人なんですね。うん、だから選手に、確かにね、選手がっていうのは分かるんだけども、でもじゃあ一回あなたのことも考えてみてくださいよとは思うのでね。別に僕現役の時恨みがあったわけじゃないけども、でも本当にそういう人が多すぎるというか、うん、本当に勉強して、毎年例えばアメリカに行ってとか、なんかこう施設に行ってとか、一回もう自分の価値観とかを一回こうぶっ壊して、もう一回こう理論を構築していくとかね、そういう風に本当に毎年やられてるコーチとかって、本当にこんだけ人数いて何人いるのかなっていう風にも思うので、まあ、選手が活躍できてないとかっていうのは別に簡単に言えることだと思うんですけども、じゃあ果たしてそのコーチのレベルっていうのもほんまに上がってんのかとか、本当に勉強してんのかって言われると、僕は本当に数少ないんちゃうかなって思うので、だからまあジャイアンツ、別にジャイアンツを批判してるわけじゃないけども、コーチ陣を批判してるわけじゃないけども、それは多分12球団どこでも言えるのかなと思うので、だからまあこの橋上コーチをね入れたのっていうのはすごくいいんですけど、まあそのコーチ全体というかね、指導者全体的に言うと、まあそういう人が結構多いんじゃないかって、今でもそういう風な人が多いんじゃないかなって僕は思うんですね。で、この、まあ、二軍の、まあ、河合コーチがね、まあ、状況に応じた打撃を、まあ、指導して、で、矢野コーチであったりとか、橋本コーチが、まあ、個別の技術を教えるというふうなこともありますけど、まあ、まあ、わかるんだよ。その、両輪のアプローチで、やっていくっていうのはわかると思うんですけど、でも、はっきり言って、プロぐらいまでなってる選手なんで、状況に応じた打撃とか、もう、わかっ
ってるんですよね、ある程度は、やっぱりね。うん。だから、そこを、まあ、どう、まあ、その、見栄えはいいじゃないですか。うん。で、この感じを聞いたら、あ、なんかすごいなって、なんか、両軸でやっていくんだなっていうところはあると思うんですけども、結局、ある程度分かってるから、うん。だから、そんなことよりも、うん。なんか、普通にその、個別ね、うん。技術を上げていくってことの方が僕は大事なのかなと思うし、まあもちろんね、状況に応じた打撃っていうのも大事なんだけども、結局、一番大事なのって、やっぱ芯にしっかり当てて、まあヒットゾーンに飛ばしていくこと、打率を上げていったりとか、OPS を上げていくっていうことの方が、打球速度も含めてね、上げていくってことが、僕は一番大事なのかなと思うので、そういったところで、まあ矢野コーチであったりとか、橋本コーチが、まあいらっしゃいますけども、うん、はっきり言って、まあ、その講師たちも別に批判してるわけじゃないんですけど、どういう指導されてるのかなっていうふうにはね、思いますし、もうほんま極端なこと言うと、僕、コーチあんま関係ないと思うんですね。うん。これちょっと問題発言かもしれないですけど、うん。なんかよく僕がシーズンで打てなかったとか、いうような試合をね、試合の試合解説を言うと、まあ、コメント欄とかで打撃コーチが悪いんじゃないかとか、なんかいろいろバーってこう、いっぱい結構コメント来るんですけど、言うけどコーチ関係ないね。うん、コーチ関係ないあんまり。まあゼロとは言わないよ。コーチはほんまに関係ないと思う。うん。だって結局先ほど言ったようにやるの選手だし、でコーチって結果ね、例えばその例えば A っていう選手がいて、そのコーチがねこうした方がいい、ああした方がいいって言っても、結局それを取捨選択するのは選手なんで。やるのも選手なんで、だからそのコーチがいくら言ったところで変わらないやつは変わらないし、で先ほど言ったように信頼関係がなかったら、そのコーチのことも言うことも聞こうとも思わないんで、うん、だから僕がすごくいいなと思ってたコーチっていうのはずっと選手の練習を見てるんですよ。ずっと選手の練習を見てるんですよ。正直何もアドバイスしないんですよ。でたまにこう、ノートとかにバーってこうメモ書きみたいにしてずっと練習見てるんですよ。ずっとね。でその選手が例えば 2時間3時間練習してるじゃないですか、自主練とかで。で終わるでしょ。そしたら一緒にボール集めとかするんですよ。でそれでそのままね、選手と、まあ、一緒にか選手の後ぐらいに帰らはるんですよ。でそれを毎日繰り返すんですよ、いいコーチって。で僕らからしたら全然教えてこんなってなるんですよ。全然教えてこんへんやって、うん、何してんのって、最後のボール集めだけしに来たんかなみたいな感じの、うん、極端に言ったらね、そんな感じなんですよ。だけども例えばその選手がね、全然打てないと、全然調子悪いという時に、例えばそのコーチにいつも見てくれてるから、あすいませんと、今ちょっとこういう状況で、あまりうまくいってないと、〇〇コーチはどう思いますかみたいな感じで選手が話しかけてきた時に、もうここぞとばかりにこうデータとかバーン出して、お前いつもこういい時はこういう風になってた、うん、だけども今こうなってるからこういう風に改善したら、あ前の調子に戻るんじゃないかとか、今こうなってるけどこういう、例えば考え方であったりとか、こういう打ち方を実践したら前よりもっといい選手になれるんじゃないかみたいな感じでデータバーン出すんですよ、連続写真とかね。で普通選手で言ったらえってなるじゃないですか、えいつもこうボール集めしてくれてただけじゃないのみたいな感じになるんですけど、めちゃくちゃちゃんと見てくれてるんですね、その選手一人一人の。うん、これから何が言いたいかっていうと、いいコーチはむやみやたりに教えないんですよね。選手がこう助言を求めた、アドバイスを求めてる時にしっかりしたものをバーン出して、やってくれるんですよ。やってくれるというかこうアドバイスしてくれるんですね。だからそういうコーチってほんまに、こんだけプロのコーチ素晴らしいスタッフ揃ってますけども、ほんまに数少ないですね。ほんま1人2人3人とかそういうレベルなんですね。だから結局先ほど言ったように信頼関係もそうだし、どんだけその選手を見て分析できてるかっていうところなんですね。だからただアドバイスするだけだったら何ぼでも簡単なんですよ。あお前こうした方がいいだよとか、ああした方がいいだよって、うん、草野球のおっさんと一緒っすよ、うん、テレビで見てる、テレビ中継見てておいお前もっとこうやれよって言ってるのと正直あんま変わんないと思います、うん、だけどもほんまのコーチっていうのは、うん、ほんまのいいコーチとか選手から信頼されるコーチっていうのはそういう風に、例えばね、それがもし助言が求められてなかったらそのデータ一生開かなかったかもしれないです、うん、だからそういうもんなんですよ、うん、だからそういうなんていうの、選手ファーストというか、そんだけ分析できてるコーチが、まあ、ジャイアンツに今どれぐらいいるかわからないですけども、
そういう風にね、コーチもなっていってほしいな。まあ選手ももちろん改善していかないといけないし、コーチもそういう風な、コーチングであったりとか、まあ日々アップデートしていくみたいなところをやっていければもっとジャイアンツもね、良くなっていくんじゃないかなという風に思いました。はい、そんな感じで今日すいません、ちょっと話がまとまってなかったかもしれないですけども、まあ結局まとめるな、まとめて言うと、結局やるのは選手だと。やるのは選手で、いいアドバイスを送ってもその選手とそのコーチが信頼関係結べなかったりとか結べてなかったりとかすると、やっぱり選手は自分はね、個人事業主だし、例えば自分がクビになってもそのコーチがじゃあ私が代わりにクビになりますって言って守ってくれるわけじゃないんで、選手も選手で必死なんですよ。取捨選択してるんですよ日々。だからそこをほんまにコーチがね、やってもらいたいとか、思うんだったら、やっぱり日々のコミュニケーションからやっぱしっかり取っていかないといけないと思うし、やれっていうだけだったら選手はやらないのでね、だからそういう信頼関係含めて、まあ、コーチングも含めて、コーチの方もほんまにレベルアップしていかないと、絶対 SNS とかで発信してる選手あの人たちに負けてしまうというか、お前らそっち SNS ばっかり見てとか言うんじゃなくてね、お前が信頼されてないだけやんけっていう風にね、僕は正直思うので、だからそこを含めて、まあ、ジャイアンツね、強くなっていってほしいなという風に思っております。はい、そんな感じすいません、今日ちょっとね、強い口調で言ってしまったかもしれないですけども、まあこれがね僕の本音なんで、まあね、来季ね、またリーグ優勝して、今度はね日本一になれるようにね、スタッフ選手一同、まあ、裏方さんもそうですけども、みんなね一丸となって頑張ってもらいたいなというふうに思っております。はい、そんな感じで、ね、今日は終わってきます。どうもありがとうございます。今後もどうぞよろしくお願いします。そんな感じで今日は終わってきます。じゃあバイバイ。